臓器の必要な日本人の皆さんも、その患者の皆さんが中国に渡ってその臓器を移植してもらってる。これが臓器の商売ということで中国共産党がやってるんです。皆さんはドイツナチスヒトラーによるユダヤ人虐殺についていろんなことを知ってると思いますけど、何のことはない。最も人類において人類が人類を殺害した数からすると中国共産党がナンバーワンでございます。要するに毛沢東時代の大躍進政策の失敗、そして文化大革命における知識人の虐待、どれほどの数千万人の同族中国人が中国人の毛沢東に殺害されております。これは残留日本人孤児の話によっても明らかでございます。嘘は言っておりません。中国共産党、この中国共産党に我が日本の自民党政権、安倍総理は習近平主席を国賓として今回招くと考えられますか。商売が優先している経団連日本商工会議所経済同友会の意向に基づいて殺人犯である習近平中国共産党国家主席を国賓として招いて、そして私たちの大事な天皇陛下と面会させると、汚らしいじゃありませんか。殺し屋なんです。中国共産党ほど同族の中国人、そしてウイグルチベット民族を虐待している民族中国共産党はありません。ナチスヒトラーなどめでもない、こういう現実を私たち日本人は本当の意味で認識しなければなりません。お若い方でスマホ、iPhone、パソコンを活用できる日本人であれば、中国共産党によるウイグル人虐殺、チベット人に対する弾圧、そういうのを考えて検索すれば回答が出ます。毛沢東不好，下面的毛沢東；中国共产党不好，下面的中国共产党。要するに毛沢東は殺し屋だと、中国共産党は殺人犯だと私は言っております。そういう現実を考えればですね、習近平を日本において国賓として招待することがいかに間違っているか。この新宿駅西口を中国人の留学生も結構通行していると思います。はっきり言います。中国人の留学生、日本における国公私立大学に日本政府から招待されて留学している若い留学生はほとんどが中国共産党の息がかかっております。中国には国防動員法という法律がありまして、中国と日本がもし戦争状態になったら、日本にいる中国人の留学生は全て日本に敵対的な行動をする義務があると言われております。はっきり言って中国人全部じゃないです。日本の単なる語学留学生、個人で来ている留学生はほとんどそういう幸福はないんですけど、東京大学とか早稲田とか慶応とかそういう国公私立大学に来ている中国人の留学生は国防動員法によって私たち日本人に敵対するように法律上に義務付けられている。例えば日本だけじゃないです。中国と米国が争うになると、米国内にいる中国人は中華人民共和国の共産党のために活動しなければならない義務があると、そういうことなんです。これは事実です。中国における国防動員法ということで、スマホ、iPhone、パソコンで